どうも、ガロです。お願いします。ということで、今回は3分切り分けをバンバンやっていきましょう。で、今回は全部、後付けなんですけど、全部で2曲となってます。お願いします。はい、ということで、多分加工がしてないのも入ってるかもしれないですね。はい、ということで、1曲目なんですけど、6段の方で得意戦法は見てなかったんでわかんないですけど、角換わり民玉になりそうな気配です。てか、なります。はい。はい。で、一応、ま、駒組はね、まあ、一応最善の注意を払いながらってことで、まあ、6号桂速攻も気にしつつ、ポンポンさせていくっていう流れですね。で、これ相手の方がね、8号歩ついてないんで、まあ、何もしなかったら5七銀と上がっていって、6六銀から5五銀ぶっけるよ、みたいな感じでいこうと思います。はい。で、これですね。で、8六歩同歩、そうですね。まあ、一体手待ちしておいて、まあ、来るかどうかですね、8六歩が。来ましたね。で、この手に対しては、まあ、同歩同飛車で7五ついて、同歩だったら7四歩から7三角と打っていく定石ですね。の流れになると思います。で、これ直してくるかなんだけど、まあ、6五歩は7七銀と引きます。で、その下引きは8五歩があるはずです。そこでさ、同桂でさ、どうすんだっけっていう話なんだけど、ちょっとね、ど忘れしちゃったんだよね。同桂で7三角と打って、8一飛車に7四歩だったっけな。いや、8一飛車に7四歩、6三金に放置して、8六歩かな。2分30秒。ちょっとね、うん。まあでもね、さばけてるはず。さばけてるはず。7三角、8一飛車、6四角なり6三金。で、まあ、金取って同銀に8六も全然ありそうなんですけど、本譜の流れとしては、まあ、角打って、で、一歩あればね、8二歩で終わりなんだけど、なんでないのかなっていう話なんですが、うん、まあ、とりあえずこれでね、ひっくり返って、6三金で馬積むんですけど、まあ、5五銀って上がったらよかったかな。5五銀って上がって、6四金同銀で5三銀になる狙う方がよかったですかね。まあ、金取るか、5五銀出るからなんだけど、銀取ったんですよね。なんかあんまり、うん。まあでも同歩だったんで、まあ7二銀でね。これで一応、両取りかけて、まあ銀なりしておいて、どうかって感じですね。で、歩打ち。まあこの歩打ちは、まあ普通に同銀ですかね。で、狙いは、9三角とか打って、7五角と出ていこうという狙いなんですが、まあ一応ね、6四銀で一緒7五角は塞げるので、まあ、ここで8四歩と打つか、まあ、単に6四銀か迷ったんですけど、まあ、6四銀で7五ですね。で、これで一応8六歩打っても7六歩から王手になるんで、7歩なりで桂馬がさばけるよっていう狙いですね、相手のね。なので、まあしょうがないということで、まあ、一回8四歩ですかね。8四歩どうしたらだったら、7三銀ならずもあるし、あ、先に入ったか。で、7四歩で、ここで8四歩ですね。うん、はい、これでまあ飛車引きましたけど、まあ、攻めをせかしてね。これで角は取れるんで、で、今取ると、8四角は、同銀なり同飛車に7五角で王手飛車があったんで、一旦収まりましたね。で、取って。で、これで、まあ、あとは、どうやって寄せるか問題が発生しているので、まあ、一回突き捨てて同銀に6二角かなとかも考えたんですけど、攻めをせかしましたね。まあ、ここは気風が出るところなんですけど。その手は一応ね、角打って止まるんで、で、まあ、この歩伸ばしたのが、どっちが良かったかって問題はあるんですが、まあ一応ね、これで、王手のラインも消えたんで、まあ良かったんじゃないかなって思ってますね、角の打ち合いは。で、5五歩、この辺りが決め時ですね。で、バラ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 ってやってしまって、ただね、一応ね、5六取り込まれたら、5七銀からちょっと怖いところはあるんで、どうするかですね。ここ、どうするか。まあ、銀からもうと思ったけど、一回払いました。はい。3桂なんでね。で、まあ、5五歩とか打ってきたらね、そうそう、この角打ちに対して、まあ一応ね、5六と取られても何でもないんで、この瞬間に決めに行きました。で、一応、まあ6三と取ってきたので、ちょっとまあ、あらっと思ったんですけど、まあこの、金打ちが、一応これ4三角からまた詰めろになってるので、ちょっと受けづらいですよね。うん。まあ受けなかったんですけど、で、ってことで今回本譜は角打って、で、寄ったらまあ2着成から、次です。これは決裂に。ありがとうございます。はい、ということでもう一曲いきます。次ですね。はい、4番の方です。得意戦法右四間飛車ってことなんで、まあ、居飛車党でしょうと。いうわけで、角交換ですね。はい、あ、これ相手からしてきたので、これは、手得しましたね。で、まあ、本当の流れとしては、今回何したんだろうな。多分腰掛けですかね。うん、腰掛けですね。だからこっちも早めに囲ってしまって、まあ、序盤の流れが多分若干いつもと違うと思うんですけど、ここはね、臨機応変にね、相手の手を見ながら変えていくっていうスタンスです。はい。
で、この手なんですけど、これはね、一応こっち2枚効いてるんで、同金で選んでもないです。で、歩打っても寄っとけば、銀取れるんでね、大丈夫です。で、これで多分飛車引く、銀引くしかないと思うんですよ。うん、こんな感じで押さえておいて、これはこっちがね、バランス良くなったので、結構得したんじゃないかなと思ってます。で、あとは、いつ、こう、6八銀から5七銀と銀を繰り返っていくかっていう感じですね。で 銀引いた瞬間に6五歩と合わせられるんで、さあどうするかなっていうところなんですけど、ちょっと迷ってますね。なんで一回、端歩で様子見。で、飛車引いて、王様引いてきたので、ここで引いて。で、6五歩打ってこなかったんで、5七銀と繰り返ってしまってって感じですね。で、これで桂馬を跳ねて、これでもう盤石ですね。あとはまあ、4六銀左から、まあ、棒銀地区でやっていくかとか、あとはまあ、3八玉寄って、1回寄るかとかも考えるんですけど、まあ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 。で、もうね、この8六同歩、8二飛車とかはね、もう遅いですね。間に合わせないと思うんで、まあ、6五歩とかもね、決戦できるんでね。で、6五歩同桂同桂同銀とかもできますし、で、5四歩と突くと7一角から馬作れるという手もあるんで、ちょっと相手も動きづらいですよね。で、まあ、8歩ついて同歩に角打ってきましたけど、まあ、これでね、攻めをせかしに来たんですけど、まあ、あとはこっちが攻めるだけという感じですかね。うん。どうするか問題なんだけど、まあ、2四歩突くのがよかったかな。2四歩、同歩、2五歩、2四歩同銀。2四歩同銀が難しいんですよね。まあ、こんな感じでね、とりあえず銀を出させて、で金上がらせて、歩受けさせてからの3六歩と、頭からゴリゴリ行こうという作戦ですね。うん、でも3五歩って打ってきたら、まあ、同銀同銀同銀に、3六歩に2四銀と強く潜り込んでいってどうかっていう感じです。はい。まあ、歩なってね、で取ってきて、で、まあ、同飛車の時に、まあ、歩打つんだけど、その瞬間寄せれれば別に問題はないので、3五銀とか入っちゃうと怖いんですけどね。その前に寄せちゃえばいいだけの話なので、あとは、3一角とか3一銀とか、銀ですね。うん、銀の方が安全か。で、これで多分受けがね、結構厳しいと思うんですよ。金があればね、3二金とかで受かるんだけど、銀しかないから、3二銀打っちゃうと2二金打つし、4二金かなと思ったんですけどね。4二金だったら2二歩って打っておいて、と金作っていってどうかっていう感じだと思ってましたね。で、3五銀はね、3四竜で一応大丈夫です。で、金引きだったんで、この金引きに対しても、一応、3三歩とか垂らしておけば大丈夫かなという感じですね。同桂は同竜があるんで、まあ、受けるというか難しいと思うんですよ。で、一応、金打ちで詰むのなんで、まあ、金寄ってきましたけど、この金寄りもね、まあ、3二金打つと同金、同歩で同飛車が王手になるんで、そこは注意が必要なので、そこをどう考えながらですね。で、本譜は、6三角と打ちましたね。で、この角打ちは取ると3二金までなので、で、受けが意外と難しいんですよ。受けがね、2二歩打ちましたけど、これは、3二金。で、同金、同竜ですね。同竜、同飛車に4一金で、詰みなので、これは詰みになります。で、同飛車も、同竜、同金に4一飛車です。ということで、ここで詰みですね。はい。ということで、勝ちになりました。じゃあ、次行きまーす。お願いします。はい。2勝2敗の方ですね。はい。得意戦法3ゲーム車って書いてあるんですけど、がっつり居飛車でした。はい。ということで、これもですね、変わらず、角交換していって、引玉になる将棋になります。で、この駒組み、多分、これが一番オーソドックスな組み方になったんじゃないかなと思います。はい。うん。で、あ、これ、もしかしたら相手早繰り？あ、これ早繰り銀ですね。早繰り銀だったら、まあ、こんな感じで、銀を早めに繰り上がっていって、6六歩から6八飛車と、レグスペテ出ますけどね。うん、こんな感じで組んでいく方針です。で、あとは右に囲っていく流れですね。うん。で、まあ、5八金とやって、まあ、あと3七桂とか跳ねてね。うん。で、これいつも迷うんですよね。これさ、5六銀って上がったと思うんだけど、いつも迷うんですよ。これどうしようかなと。まあ、おとなしく飛車を引いて、2六歩とかついて、持久戦で行くか、こうやるか、迷うとこなんですけど、ホップはこう行きましたね。で、銀引いたんで、これで銀桂交換で、まあ、損得は微妙なんですが、うん。まあ、これで引いといてね。でも、同歩同飛車で、飛車ぶつけは歩合いします。はい。で、歩打ちに対してどうしようかなと思ったんですよ。3五歩ついたんかな。3五歩、同歩、3四歩はちょっと やりたい順じゃないですか。で、同銀だったら3四飛車と潜っておい、裏にね、銀の裏に潜っておいてどうかっていう感じで、うん、やっていきたいなという感じですかね。で、多分ここで、そうそう、5三金だったんだよね。5三金に対しては、1回ね、7四飛車と当てて、で、それで、7二金とか受けるなら3四歩があるんで、まあ受けるなら6三金ぐらいしかないと思うんですよ。うん。先手で受けるんだったらね。で、金をこう上ずらせてからぶった切って攻めるってやればどうなのかっていう感じです。はい。
で、これも桂、まあ飛車打ちましたけど、この飛車打ちが一応詰めろじゃないんで、なのでこの瞬間必死かけてれば勝ちだろうっていう風に思ってですね、うん。で確かね、ここでね2一角って打ったのかな。2一銀だと4三玉とか上がられちゃうんで角打つしかないですよね。で角打ってこっちの王様大丈夫か、2枚大丈夫かって思ったんですけど大丈夫でした、はい、っていう判断で歩成りと金作りで角打ちから角なるんですけど、まあ、敬愛しといて、でまた角打ってくるんですよね多分ね、3七に。でこれも銀合いしておいて一応角取れるんで、どっちかこの で向こう受けないじゃないですか。一応3二銀から詰めるんですけど、まあ、3二歩って打つける手はあるんだけど、2二銀って打っておいてから角を取るっていう手がまた角に当たってるんで、はい、ありがとうございます。じゃあもう一曲いきます。はい、次棒銀が得意戦法ですね。じゃあ棒銀してくんのかな、これな、もしかしたら。まあ一応ねいつも通り進んでいくはいくんですが、相手の方がねこれ角道を上げてこないパターンですね。でここも角交換あしてないですね。これ角交換しない形の右玉に組んでいくっていう流れになると思います。はい、で多分相手もね棒銀チックに来るか、あ違った、腰掛けですね、腰掛けチック、まあ、腰掛けてないか。で、ああ、なるほど。これはあれですね、左美濃で、飛車交換に強い形で戦ってこようという作戦ですね。あ、この将棋、思い出してきた。この将棋、ちょっとね、ミスったような気がしたんですけど、まあ、一応狙いは、まあ、いつも通りね、6六銀から5五銀とぶつけていくよっていう流れでは一緒です。でちょっとここ、あんまり考えてなかったんですけど、まあ、とりあえずね、6六銀から5五銀ぶつけて、同銀同角って突っ込んでいこうっていう、方針だったんですよ。でここでね、同飛車の時に、これ5五銀ってここでぶつけるべきでしたね。ここで歩打っちゃったんですよね。で歩打つ必要なかったんで、そう、これでね、8五飛車って引かれて、ちょっとやっちゃったなっていう感じなんですよ。これ5五銀ってぶつけにくいじゃないですか。だから1回7五歩って突き捨て入れるべきでしたね、これもね。うん、で、まあ、流れは同角なんですけど、これで意外とね、同飛車ってぶちられて、切られてしまって意外と大したことないんですよ、うん、こっち飛車持ってもさ何もないし、相手の6五桂から8四角っていう筋も怖いじゃないですか。なのでちょっとなっていうのはあったんですよね。まあ6五桂だったらもう強く6六歩で頑張るかな、まあ、頑張るかもしれないですね。頑張って角出に対しては、うん、金上がってね6七金と左と頑張るかもしれないですね。で角打ちだったんで角打ちが一回そうですね歩ついて、で同角だったら銀で一回先手を取ってね受けるっていう作戦です。で引いてこれで一手得したんで飛車を下ろしが間に合うよとっていう流れですね。まあ、6五桂かなと思ったんですよね。6五桂9一左に8四角って出てきて2枚角で次6五角からぶちってくんじゃないかなって思ったんですよ。なんでまあ6五桂にどうしようかなとか考えてたんですけど、まあ、6五桂には7七桂と跳ねて同桂なり同金ってやっていく感じかなとかいろいろ考えてたんですけど、6五歩だったんでこれはちょっとありがたいですね。6五歩ついちゃうと、7三桂が邪魔で8四角って使えなくなっちゃうんですよね。これちょっとありがたかったかなという感じです。でこれで一回先に先手で当てておいて、でなんか3四にねスペースができたんで3四香とかも狙えるじゃないですか。なのでこれちょっと良くなったかもなとか感じてはいましたね、うん、で、まあ、3四強がおそらく見えてないでしょうね。同歩取れましたもんね、多分見えてなかったんでしょう。それかまあもう受ける方針でっていう感じですかね。はい、でこれで一応バババってしてきて、でここでなんですが、まあ8四角とか引いてきたら、まあ、8一竜とか一回ねやっていくんですけど、その銀打ちはちょっと差しすぎな気がしてですね、これ一応この下回りで角逃げたら銀取れちゃうんで差しすぎたんじゃないかなと思ってました。はい、ただね、まあ、一応ね5七角成同飛車同玉ないしろ、まあまあまあ2六金とかね絡んできてね、ちょっとめんどくさいはめんどくさいんですけど、ただこの2六金自体が相手歩しかないじゃないですか。なので、まあ、8一角ないし7二角と打てば受かるんじゃないっていう計算です。まあ、金打ち気持ち悪いんですけどね。まあ銀取ってもいいとは思うけどちょっと怖いんで、ここはね徹底的にもう受けに回ろうということで、で7二角って打つと6二金気になるなと思ったけど、まあ、6二金でも別にね8一角ないで何でもなかったんですよね。これで一応もう歩が止まんないんですよね。この角が角止めようがないんで、まあ、6六歩とかついて同歩に6三歩とかいう手はあるんですけど、この瞬間銀がタダで取れるんですよ。なのでこれは一本入ったかなっていう感じですかね。では桂は跳ねてきて歩になってね、まあ、これでまあ後々8四角とか気になるんですけど、
そう止めてきたんで、ここでどうやって受けようかなと、銀引くと3六歩と打たれて取られちゃうんで、まあ、ここは強く、ね、銀埋めておいて、でここで次にこれ7三角が見えてるんですよね。うん、でもう この時はもう読んでないですね。もう攻めは一切読んでないです。うん、で歩打ちも全部跳ねて逃げてね。でも最後はね、6六歩からあの桂馬を取ってやろうっていう方針ですね。でこれも時間はあるか、相手も時間ないの でここで手堅く香車を埋めておいて、これ多分手がないはずなんですよ。うん、でもこれ多分困ってると思ってますね。はい、で取るようになりました。ありがとうございます。しかし、はい、ということで次行きたいと思います。はい、お願いします。はい、台風持久戦が5球で時計戦法ということで、まあ居飛車党なのかなっていう感じなんですが、まあ一応居飛車でしたね。はい、ということで今回も、変わらず角交換していくという流れです。でまあ普通に、ね、いつも通り組んでいきまして、これも早繰りっぽいかな。早繰りですね。早繰りもね、よくありますよね。うん、これもね同じく銀早めに上がっていって6六歩からの、6八飛車と、まあ、これ7六歩ってくる手もあったんですけど、相手はね、まあ本譜来なかったので、まあ、こんな感じで進んでいきますと。うん、で8番受けますね。で、まあ、ハブリューやってもいいんですけど、ハブリューね、なんかね、左側が薄くなるんで、ちょっと気持ち悪いんですよ。で、まあ、頭から攻めることって、最近あんまないんで、まあ、こっち側で組んでます。で、この形なんですよ。そうそう。で、これで銀冠っぽく組んできてさ、ちょっと嫌な感じではあるんですけど、まあ、これで銀上がってね、様子見。で、まあ、5五歩だったら4五銀と出てしまってどうかっていう感じです。で、ここで、まあ、拠点も作れて、で銀引くしかないと思うので、まあ、上がる手もね、ワンチャンあるけどね。上がるとね、まあ、上がってきましたね。うん。で、まあ、生産、ポンポンポンと生産してしまって、まあ、ここで3五歩はちょっと怖いですよね、こっちもね。飛車浮いてるし。まあ、7五銀とかあったんかな。7五銀でも5三金で危ないか。うん、飛車持たれたらこっち怖いですもんね。で、この次の手がね、ちょっと握手でしたね。これ、ちょっと、何を勘違いしたのか、5三金と上がられて損じゃないかっていう話なんですけど、これかなりきついですよね。この序盤、まあ、序中盤で、この形で不存っていうのはかなりでかいんですよ。やっちゃったなっていう感じなんですけど、まあ47銀とか1回3五歩が見えてるんでね、47銀とか埋めておくのかなとか思ったんだけど、強く出ましたねこれ。うん、あんま良くない手ですね。うん、まあ突き捨て、うん、いい手ですね。うん、どうせ取られるんだったら王様の小瓶開けてやろうっていうことですね。うん、でこれも8六歩もあるし3五歩もあるし、なんか5四角とかもねワンチャンありそうなんで、ちょっときついなっていう感じなんですよ。で相手のさ、こう陣形も相当硬いじゃないですか。硬くないか、まあ、広いというか、まあバランスいいじゃないですか。角打ち込みないし、でこれでね、まあ、銀ぶち込んできたんで、これでちょっと引いて頑張ってみようっていう作戦ですね。何、まあ、かあったら一発で終わるんですけど、何もなければなんとかなる。まあ相手もあと一歩なんでね。でここで金で上がってね、ここもちょっと困りましたよね。これ5五銀出ても5四歩打たれて何でもないしさ、ちょっといろいろ困ってるんですよ。で7七銀って引いたんかな、なんかね8六歩飛車取られるんで嫌だったんで、ここはすごい迷ってますね。もうちょっと劣勢を意識してるんですけど、でこう歩突かれてさ、これな次の桂跳ねが見せられてちょっと困ってるんですよ。5五銀かなとかも考えたんですけど、5五銀で、まあ、6五桂跳ねて7八金と引いて8六飛車って走られて、で8七歩に7六飛車と回られて、ちょっと耐えれないなそれはと。5六飛車もね手裏剣が来るし耐えれないなっていうことで、ちょっとねこれかなり困ってます。何したんかな、飛車でも回ったんかな、歩垂らしたんだ。ちょっとおまじないですね。同金だったらもう5一角とか打ってめちゃくちゃしてやろうみたいな感じですね。同金5一角でぶった切って4五桂打ってみたいな感じですね。で一応こんな感じで進みまして、でこの手が一応何でもないは何でもないと思うので、でまあどう一応ね飛車走られちゃうと怖いけど、一応5八金型なので、まあまあまあ取って取って同飛車っていうのもありそうですし、でここで角打ってですね。でここでまあ一応金が逃げたら飛車取れちゃうよってことで、まあ金引くと思うんですよ。うん、ちょっと無理攻めだけどね。まあ、金引かせてもう家計の方ぶちって王様寄せに行こうと。で最後にこの6六の銀が浮いてるんで、これを使ってやろうと。で桂跳ねると同銀取られちゃうんで桂打ちました。
で桂打って銀取って3三銀と打っていって、で6六飛車走って金ぶった切って2二金みたいな感じでゴリゴリやっちゃおうと、もう相手がね、8九左をする前に、寄せ切っちゃおうっていう流れですね。まあ寄るかどうかはね、まあ寄らないと思うんですけど、正確にやったらね、ちょっとここ本番はちょっといろいろミスってます。でここで困ったんですよね。どうしようと思って、まあ、桂打ったんですよね。まあこの加納銀さんいなければ3五歩からなんかね3二七桂みたいな、桂はないんだけどね、みたいな感じで攻めれればなと思ってやりました。で桂跳ねてね、でこれもね仕方すればよかったと思うんだけど、まあまあ一応スペースができたんで3五歩打ってからの、まあ同玉でね強くね困るんですが、まあ3三桂成したところでね金がないと意味ないんで、まあ、2七銀と上がっていって、次はね、3六銀から、4七金とか上がっていけば、ただ銀がないんで、意外とね、2七玉でね、ぬるぬるっと潜ってこられて困るんですよ。困るので、これね、意外と大変なんだよね。3六銀同玉、4七金、2七玉、で、3八銀、で、2八玉、1九銀、1一玉、6九飛車、1八玉、寄らないみたいな感じですね、なので、まあ、こうおとなしく歩受けておいて、で王手飛車食らってるんですね、あーってなってるんですけど、まあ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 、もう知ったこっちゃないですよね。もう王手飛車で知ったこっちゃないですよ、で一応、6 4の玉か玉って上がって、まあ飛車取られるんですけど、まあ、その瞬間でこっちも、まあ、寄らないんだけど、とりあえず王様は広くなるじゃないですか。はい、結構寄せるの大変だと思う。でここでね1手詰めが発生しているっていう、あ3手詰めかで寄ったら3五銀で詰みなので、これで勝ちになりましたね。まあ受けられたらちょっと厳しかったと思うんですけど、まあまあまあいいでしょう。はい、これで、時間切れ負けになったのかな。うん、多分ねこう多分こっちも5六銀ぐらいから寄っててもおかしくない局面ではありました。という感じですね。でもう一個です。お願いします。対局開始。はい。で本譜はどうしたかというと、これも似たような将棋ですね。うん。ではここまで来たんで、もうこっちから取ってしまって、でいつも通り右に組んでいくという流れになります。で相手が三三銀早かったんで2六歩は突かずに、王様の囲いを優先してますね。三三銀を遅かったら2六歩って2五歩も結構早めについていくんですけど。コパ遅かったんでこんな感じで組んでいってます。で、4三金左とやってきたので、これはあれですね、地下鉄が見えてるので、一応5八金と上がってね、3八歩とは寄らずにやりました。で飛車先ついてきたんで、これは7八金と上がっておいてっていう感じですかね。でここはねもう普通に交換してしまって、でここでなんかないかなと思って6二角って打ちました。これ意外と角成受けづらいんじゃないかなと。で相手もここでどうしてくるのか分からなかったんですけど、これは、7七金から大丈夫ですね。で角なっといて、これはね最後8六歩って埋めとけば、あの角積んでるんで、これは勝ちになってます。でこれは頭を打たないでね勝ちですね。はい、よくある手ということで、ありがとうございます。じゃあまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。